ちっこできてる？ちっこ。ちっこ出てるの？いいよ。はい、もういいの？早いね。はい、はい、はい、はい。はい、はい、はい、はい。ご飯食べてるんかね。お目目だいぶ綺麗になったね。いいかな、あなたの場合な。可愛いですね。見してよ、ちょっと回しとく。はい、一応飲んどこう。お薬飲んどこう。ダメ、あとお薬だけよ。あ、いやね、いや頑張って、頑張れ、飲んで、いやなあ、飲んでちゃんと。いやね、けど頑張れ、けど頑張れ。はい、よいしょ。はい。ちっこ出るかな。ちっこ出ますか。もうクロちゃんってどうしてそんなやんちゃくそなの。
こ行くの？はい、お薬あと。うん。いやな、飲んだ？はい、あと2回。ウェイ、頑張れ。はい、嫌かったね。頑張りました。はい、大きくなりました。結構。チコ出るようになってきたじゃん。頑張れ。頑張って。出る、いっぱい出るよ。えらい。ほんと頑張れ。大丈夫。もういい？もういいか。えらいじゃん。なあ。飲めるかな？おはよう。あ、もう大丈夫。飲めんにゃんってなんて思ってるか。だからテーテル入れるか。目見せようか。ひどいな。頑張れ。つらい。大丈夫。な、大丈夫だよ。つらい。あららら。いやあともうちょっとしよう。はい、よかったね。こら、どこ行くん？お薬。いやな、美味しくない？こら。逃げ足だけはええにゃ。これ。いやーがわかるけど、飲まなあかんよ。ぐしゅしてるから飲まなあかんよ。治らんよ。ごっくんして。いやね。あともう少し。はい。偉かったよ。やかった。ごめん。後でカテーテルやね。よいしょ。はい。ちょっとあなた後や。元気さんやでな。いた。こーら。はい。頑張れ。ちいこ頑張れ。ちいこがな。ちいこ頑張れ。いやー。出たね。出た。頑張れ。ちょっと出たよ。よし。ちいこ出たよ。出た。すごい。いっぱい出るようになったね。いい子。まだ出てるよ。すごい。はい。ミルク飲める？いや。
ダメだ。カテーテルでしゅ。あなたもカテーテルでしゅ。よいしょ。リキッド入れるかな。うん、そっか。うん。ちょっと待ってよ。よいしょ。よいしょ。いや、ダメ飲まないと治らないよ。はい、あともうちょっとやん。あともうちょっと頑張って。はいおいで。はいはいどうぞ。はいはい。こっち。チンコした？チンコしてるの？いいの？だからいてててて、はいはい、もうこらよ、若かったから、いたたたたた。出してあるんですか？白いの。何？白い。あれ？どうしたの？引いたんやけど私が。なんで出てきてるよあれ。何してんのやろう。びっくりしてんだ。あそこに乗ってたで、あえてなと思ったけど違ったよね。
私あげたっけな。山田さんは完熟したってことですよね。うん。はい、はい、もう一回。頑張れ。して、あらら、ほら、届けてよ。頑張れ。はい。動くと入らんよ。また出てきた。ほら。失敗しちゃうよ。これ頑張って飲んで。よいしょ。よいしょ。はい、どうぞ。はい、どうぞして。はい。して。ちゃん。嫌じゃない。嫌じゃないよ。頑張れ。して。もううまいタイミングで。はい、もう一回。はい、よし。よし。はい、上手やね。はい、上手。頑張って。はい、よしよし。上手じゃん、上手じゃん。はいはい、もうちょっとよ。はい、上手でした。いい子でした。はい、いい子やったね。はい、よいしょ、おいで。よっこいしょ。あらららら。ごめん。よいしょ。このまま。ちょっと入れるか。ちょっとだけ入れような。はい、して。よいしょ。ちゃんも食べてないね。はい、昨日食べてたけどな、結構半分。うわー、暴れん坊じゃん。これほら。ちょっとだけ入れようか。はい、上手でしたよ。はい、いい子でした。よし。はい。